今日は薩摩島津家の後半です。戦国時代島津家では一門同士の内乱が続いていました。島津家というのはもともと奥州家というのが本家筋なんですが、薩州家、相州家が次々と反抗して、最終的には相州家の島津忠義が本家筋の奥州家を乗っ取って、息子の島津忠久を島津家15代当主に押し込みます。で、島津家の歴史後半はこの15代島津忠久から始めます。島津忠久には4人の息子がいました。いわゆる島津4兄弟です。祖父の島津忠義は島津4兄弟を表して、長男の島津義久は総大将の器である、次男の島津義弘は遊武英略に優れている、島津利久は利害を察す地形に優れ、島津家久は軍法戦術に優れていると、4人の孫たちに大変期待していました。4兄弟のうち上の3人は正室の子供で、島津家久は側室の子供です。年齢も上の3人と島津家久ではかなり離れています。島津氏が九州統一に乗り出すのは島津義久の時です。島津義久は島津四兄弟の力を結集して1578年大友氏を破り、84年には龍造氏を破って九州の統一にほぼ成功するんですが、1587年豊臣秀吉に敗れて、両国はもともと島津氏が持っていたところに戻ってしまいます。豊臣秀吉に敗れた時点で当主は島津義久から島津義弘に変わるんですが、実権は島津義久が握っていたのではないかというふうに考えられています。というのは1600年に関ヶ原の戦いがあって、島津義弘は新豊臣路線を取っていたので西軍に参加しようとするんですが、島津の本隊を動員することができませんでした。で、関ヶ原の戦いが始まった時、島津義弘が動員できたのは島津義弘に直属している部隊と、島津義弘は島津豊久を大変可愛がっていたので、島津豊久が応援にやってきて、この義弘と豊久の軍事力を合わせて千数百というぐらいにとどまりました。関ヶ原の戦いで西軍が敗れて、島津豊久は撤退戦の途中で戦死し、島津義弘は関ヶ原からの撤退に成功して鹿児島に帰っていきます。で、その後徳川家康と島津義久が交渉して、薩摩と大隅と日向の一部という所領の確保に成功して、ここに薩摩藩が成立します。薩摩藩の初代藩主は島津忠常です。この人は島津義弘の息子ですが、島津義久には男子がいなかったので、島津義久の婿になって義久の娘と結婚しています。ただ島津忠常と義久の娘は仲があんまり良くなかったらしくって、ここには跡継ぎは生まれなくて、二代藩主は島津忠常の側室から生まれています。その後薩摩藩はこの島津光久の子孫に受け継がれていきます。江戸時代の薩摩藩主です。代々徳川将軍家から返記を受けて、将軍の文字をもらって名前を改めています。島津忠常は徳川家康の家を返記して島津家久と名前を改めるんですが、島津四兄弟の中に島津家久という人がいるので、島津忠常については家久と呼ばないで忠常と呼ぶことになっています。で、島津忠常の時に徳川幕府の承認を得て、1609年琉球に出兵して、1613年奄美群島を琉球王国から切り離して直轄地にしました。で、鹿児島城も島津忠常が築城しています。で、島津家の本家のほかに加治木島津家というのがあります。この加治木島津家というのは島津義弘の隠居寮からスタートした家です。
島津義弘の孫のうち兄が島津の本家を、弟が梶木島津家を継いでいます。で、初代から6代まで行って、6代の島津宗信は若くして亡くなってしまいます。そこで弟の島津重利が梶木島津家を継いでいたので、この島津重利を本家に呼び戻して、島津重利、島津重秀と7代藩主、8代藩主になります。島津重秀は自分の娘の篤姫を3歳の時に一橋家の豊千代という子供と婚約させました。まあ、その時一橋豊千代も3歳でした。ところが徳川将軍家の徳川家春の後継ぎであった徳川家元が亡くなってしまい、この豊千代が家春の養子になって将軍家を継ぐことになります。で、将軍家の御台所というのは宮家または摂関家から嫁いでくるので、この篤姫が外様大名の娘であるということが問題になりました。そこでこの篤姫を近衛家の養女にして、近衛家から将軍家に嫁ぐという形を整えて、徳川家斉が1787年に将軍になり、1789年に篤姫と家斉の婚儀が行われました。こうして島津重秀は外様大名でありながら将軍の岳父になりました。で、この人は乱壁大名と言われて、西洋の学問に大変関心があって、シーボルトと面会したりなんかしたり、長崎に出かけたりなんかしてたそうです。で、重秀から成信、成興と受け継がれていきますが、成信の晩年まで島津重秀は実権を握っていました。で、この島津重秀がとっても可愛がったひ孫が島津成明で、島津成明はひいおじいちゃんの影響を受けて、西洋の学問に大変興味を持っていました。ところで、島津成信、島津成興なんですが、島津重秀が乱壁大名と言われて、いろんなものにお金を使うので、藩の財政が傾いてしまいます。そこで、成信の晩年から島津成興にかけて、図書広里を徴用して、藩の財政を再建していきます。で、図書広里は、倹約といろんな産品の専売で利益を上げて、藩の財政を再建します。島津成興の後継ぎを誰にするかという段階になって、お家騒動が持ち上がります。嫡男は島津成明です。ところがこの人は、ひいおじいちゃんの島津重秀の影響を受けて、乱壁大名になる可能性がありました。で、島津成興や図書広里は、島津成明を藩主にすると、また財政が傾くということを心配しました。島津久光を藩主に立てようとしたのは、島津成興と家老たちと母親のおいらの方です。で、これに対して、島津藩の若手の藩士たちは積極的にやろうということで、島津成明を支持しました。あと、老中の安倍雅弘が島津成明を支持します。というのは、この頃になると、もうアヘン戦争も終わって、諸外国が日本に接近していて、開国するかどうかという、そういうことが話題になってきているんですね。安倍雅弘という人は、大名たちと相談しながら、開国しようということを考えていました。で、老中の安倍雅弘は、保守的な島津久光ではなくて、積極的な島津成明の方が藩主になってほしいと思っていました。島津成明の考え方は、武備開国。開国して、貿易をして、利益を上げて、軍事力を強化して、世界に乗り出していこうという、積極的な路線でした。お家騒動の中で、成明派は、薩摩藩が密貿易をやっているということを密告します。これは一歩間違えると、薩摩藩自体の存在が危険になるという、非常にやばい話なんですが、その結果として、図書広里が急死します。図書広里は事態を収拾させるために責任を取ったわけですね。1850年、久光派が反撃に転じて、
成明派を支持する若手藩士たちを処分します。薩摩藩のお家騒動が続く中で、老中の安倍政宏は将軍から成明に隠居を勧告してもらいます。将軍から勧告されて成明が隠居したのが1851年、で島津成明はその時に藩主になるんですが、すでに43歳でした。その後、島津成明は富国強兵策を進めて、修正館というアジア最初の工業団地のようなものを作っています。島津成明は名の天璋院篤姫を徳川家定の御台所として送り込みます。この天璋院篤姫も近衛家の養女として、この篤姫という名前はこの高台院篤姫に合わせてるんですね。天璋院篤姫が徳川家定と結婚した頃、徳川家定の後継ぎをめぐって南紀派と一橋派が争ってました。で、島津成明は一橋派の中心人物で、南紀派の井伊直弼と対立します。1858年、体調を崩した徳川家定は、次の将軍は一橋慶喜ではなくて徳川義富で行くということを決めます。こうして南紀派の中心人物であった井伊直弼が幕政の中心に躍り出てくるわけですが、その頃鹿児島に帰ってきていた島津成明は江戸へ登る準備をしているところで病気で急死してしまいます。コレラではないかというふうに考えられています。で、島津成明の男の子は小さい時に亡くなってしまったので、12代藩主は成明の娘と久光の子供が結婚して、久光の子供の島津忠義が薩摩藩を継ぎます。島津忠義が薩摩藩を継いだことによって、藩主の父ということで島津久光が力を持って、幕末の政界にこの島津久光という人が登場するようになります。